近鉄賢島駅に来てます。近鉄なんですけど、南海トラフ地震臨時情報というのが出てて、それに伴って臨時列車というのが運行してるんですよね。まあ、目の前に止まってるんですけど、これに乗っていきます。この伊勢通川からこの賢島間は特急運休なんですよね、今。なんで普通列車しか走ってなくて、その代わりに増やしたみたいな感じで、すごいな、幕側の真っ白なんですよ。まあ、駅のホームに島風とかビスタガーとか止まってるんですけど、これは回送列車なんですね。島風は宇治山田止まり、賢島までやってこないんで、この賢島までやってきて、まあ回送列車として、ね、やってきて、また宇治山田の方から行くみたいな流置線みたいな感じとして今使ってる感じですね、特急列車が。幕が真っ白、もうすぐ発車なんで乗っていこうと思います。伊豆川駅の臨時列車で扉が閉まります。アナウンスがあったんですけれども、この臨時列車途中通過駅があるみたいですね。列車は伊豆津川駅みたいです。特急なのが特急は運休なんですけれども、賢島駅とかね、この辺り回送列車として走ってるんですよね。さっき島新名を通過して、もう間もなく宇方に到着します。臨時という快速とか急行列車っぽいようにも思いますね。この区間は基本的に特急か普通しか走ってないんで、この普通列車タイプで途中駅しません、通過していくのも珍しい。じゃあ列車宇方を出発していきます。島スペイン村の最寄り駅なんですよね。まあ、特急が運休の代わりに、ね、こういう列車を走らせてくれているのは非常にありがたいですよね。これもね、島風の回送列車ですね、おそらく。まあ、こんな感じで一応特急車両は走ってるんですけど、特急運用では走ってないという感じですね。島横山を通過しました。なかなかね、こんな普通車タイプで駅を島線通過していくの珍しい。なかなか面白い光景。
車まもなく島磯上に到着します。列車ね、島磯上を出発したんですが、次はなんとね、鳥羽に止まるんですよね。これ停車駅が特急と全く一緒なんですよね。島磯上から先めっちゃ駅通過しますよね。これすごいわ。さすが特急が運休になって、ね、代わりで走ってるだけある臨時列車。特急の代行運転みたいに近いですよね。完全に特急乗ってるような気分ですね。まあ、白木を通過。まあ通過駅は多いんですけど、島線はカーブが多いので、ね、あんまりスピード出せないんですよね。はい、それじゃあ列車鳥羽に到着しました。向かい側の普通列車の伊勢中が普通列車に接続してるみたいな。
私は今池の浦を通過、鳥羽を見ると次は鈴鹿までノンストップで走っていきます。はい、それでは終点の伊豆塚に到着しました。臨時列車がこの伊豆塚駅で名古屋行きの特急に接続しているんですが、まさかのアーバンライナーネクスト。珍しいね。はい、じゃあ今回は南海トラフ地震臨時注意報、巨大地震注意の、影響で、特急運休の代わりに出た、近鉄の、ね、臨時列車に乗ってきました。特急列車みたいでね、特に島磯部から、鳥羽までノンストップで走っていくのがなかなかすごかったですね。通過駅も多かったです。でこの伊豆塚駅で、特急列車との接続もしっかりしたんでね、なかなか考えている列車かなと思いました。はい、じゃあ今回こんな感じで終わりたいと思います。ありがとうございました。